春の花見は我が国の伝統行事である。美しい桜を眺めながら一献、歌を詠めたら他には何も言うことはない。生前私が平安の世に貴族であった頃にも、春となればうららかな陽気に誘われて平時の仕事も忘れて桜に酔ったものだ。この太宰府の地に左遷された後も、部下たちと共に花見をしている時だけは慰められた。死しての地、神として祀られるようになった後も、こうして花見ができるとは思いもしなかった。そしてまさか神でありながら、場所取りをさせられることになるとは、本当に予想すらしなかった。理由は単純明快。家が近いから。ご存知の方も多いかと思うが、八百万の神々というのは総じて宴好きである。酒も騒ぎも大好きで、自分の社のお祭りには必ず参加する。しかしもちろん山車の上で鎮座するわけにもいかない。そんなことをすれば頭のおかしい人間扱いされて通報されるのが関の山だし、山車の上に登る祭りも昨今は少なくなった。かといって氏子側で参加するのは気恥ずかしい。自分を祭る祭りで柏手を打ったりしたら笑ってしまうに違いない。なので祭りは一般参加、遠巻きから眺めるくらいがちょうどいい。宮参りに来た赤ん坊が成長して神輿を担ぐ姿など、涙なくしては見れないものがある。親子三世代どころかその10倍以上は見守ってきたのだ。思い入れが半端ではない。さて、神々は春夏秋冬、何かと理由をつけて集まりたがる。しかし花見は別格だ。何があっても必ず花見はする。福岡中の神々が一堂に会し花見を行うのである。もちろん天候は晴天、その日だけは決して風雨のない絶好の花火日和となる。万が一にも雨など降ろうものなら神の面目丸つぶれである。そのため花見の前日には福岡の各地で天に向かって一心に祈る不審者が目撃されるが、それは仕事中の神様なのでそっとしておいてほしい。場所はここ半世紀は太宰府政庁跡と決まっている。かつての職場の跡地で花見をするのも複雑な気分だが、ここの桜は間違いなく福岡でも有数の名所といえよ。広大な敷地には芝生が青々と茂り、小さな子供を連れた家族連れから仲睦まじい老夫婦まで、誰もが思い思いに過ごすことができる。しかし今現在、朝もやの煙る早朝にビニールシートを広げてその中央でポツンと座り、膝掛けと缶コーヒーで暖を取る私の他に人影はない。時計に目をやると時刻は間もなく朝6時。花見の場所取りは早い者勝ちの真剣勝負が不分立。後から来た者が割り込もうものなら血を見ても仕方がないことだ。この暗黙の掟は平安の時代から変わってはいない。先にも触れたが、私が栄誉ある神々の花見の場所取りを命じられたのは単純に家が近いからというだけではない。私が福岡に住まう神々の中では新参者であることが最大の理由だろう。古今東西、花見の場所取りは新参者の仕事である。おまけに幹事まで歴任されるので、たまったものではない。無論生前の職業柄、そうした雑多な手続きを片付けるのは苦痛ではないものの、受験シーズンでくたびれ果てた身には辛い。横になってしまうのもいいが、春とはいえ朝はそれなりに冷える。
このまま横になって御臨終は避けたいところだ。日が差してくるとほのかに暖かくなってくる。青々と燃える草木が美しい。郷里の山野を思い出すのはどこか匂いが似ているからかもしれない。ポカポカとした陽気に誘われてどこからともなく人が集まり出す。いかにもご近所のご年配といった風で、よくよく見るとうちの神社の氏子である。あのよちよちしている女の子は孫だろうか。ついこの前うちで宮参りを済ませたばかりのように思ったが、あくびを噛み殺しながらゴロンと横になる。これだけ暖かくなってくれば構わないだろう。どうせまだ誰も来ないだろうし、少しばかり休憩しても罰は当たるまい。いやー、いい天気だな。ゆっくりと流れていく雲を眺めていると不意に影が差した。視線を上げると純白のレースのパンツを履いたおみ足がスカートの中に見えた。朝から私のパンツを覗くなんていい度胸ね、菅原くん。にっこりと微笑む美女。もとい、神宮皇后様のご尊顔がこちらを見下ろしていた。慌てて立ち上がると、いかにも春の女子大生のような格好をしていらっしゃる。わざとじゃないんです。知ってるわよ。サービスで見せてあげただけ。こんな心臓に悪いサービスはない。まだ誰も来てないじゃない。集合時間は何時なの？9時です。まだかなりありますよ。いいわよ。遅れてくるよりマシだわ。あなたも大変ね、毎年毎年。皇后様はそう言ってシートの上に座り、疲れた疲れたと言いながら足を伸ばした。駅から歩いてきたんだけど、かなり距離あるわね。毎年のことだけど、なんでか歩いてきちゃうのよね。太宰府って雰囲気がのどかで、あちこちに新規があるでしょ。居心地が良くて好きよ。高いビルがないのもポイント高いわ。マンション住まいじゃありませんか。景観がいいのが好きなの。お花見するところにビルなんかあったら興ざめじゃない。私がオンボロアパートの4畳半で寝起きしていることを知りながら、平気でこういうことを言うのが実に神様らしい。やあやあ、二人とも早いですな。買い物袋を両手にやってきたのは、薬の神であるスクナビコナの御事様だ。見た目の年齢は高校生くらいで背丈が低い。一見少年のようにも見えるが、大国主の御事様と二柱で国づくりをしたという大変偉大な御柱なのだ。ご無沙汰しております、スクナビコナの御事様。硬いよ菅原くん、おまけに長い。あのね、僕実は最近ちょっと就職してね。は、就職ですか。そう、何世紀ぶりかに熱中できることを見つけたんだよ。いや、薬剤師も悪くないんだけどね。いい加減もう飽きたよ。はい、名刺。手渡された名刺には、株式会社アウトドアーズ営業砂川彦助とあった。砂川彦助というのは、住民票に記載されている人間としての名前である。問題は、勤務先の方だ。アウトドアの会社のようですが。そう、最近ね、キャンプが暑いんだよ。都会で疲れた体を癒すために、喧騒を離れた大自然の中で自分だけの時間を過ごす。焚き火を眺めながらブランデーを傾けてごらんよ。普段の疲れなんて吹き飛ぶよ。キャンプはロマンさ。随分とこちらに慣れましたね。本当よ。常世の国には戻らないのですか？悪いところじゃないんだけどね。変化がないのがつまらないんだよ。こちらへ戻ってきて100年余り。
やっぱり人の世は面白い。あちらに渡らない神が多いのも理解できるってものさ。常世の国というのは死後の世界とも少し違う。黄泉の国とこちらの間にある場所、あるいは神々が住まう黄昏の土地だという。かむさる場所と聞くが、人の子が迷い込むこともあると聞く。退屈なものですか。暇で死にそうになるね。まあ時間の流れ方も違うからな。でも僕はこうして君たちと花見をする方が好きだな。世知辛い世の中だと思うけど、やはり楽しいからね。僕はこの国にアウトドアをもっと広めて、ゆくゆくはアウトドアの神も兼任するつもりさ。お供物にはキャンプギアが欲しいね。スクナビコナの御事様はそう言って、ビニール袋から缶ビールを三つ取り出した。先に始めてしまおうじゃないか。何、他の神々もすぐに来るさ。それに、僕に文句を言える神なんてそういないからね。さあ、飲もう飲もう。亀有月の出雲に八百万の神々が一堂に揃う日でさえ、こうも早く集まったことはない。しかし宴だとなれば話は違う。一刻も早く始めて、一刻でも遅くまで飲み食いするのが神々というものだ。ですから、昨今の世情を鑑みましても、我が国の、乾杯の挨拶をしろと言うから恥を忍んで前に立って話をしているのに、誰一人私の方など向いてやしない。酒杯を交わしながら愉快そうに、地元で生まれた氏子の話などをしている。もういいわよ、菅原君。座っても誰も気づかないわ。そんなことはあるまいと試しに座ってみた。が、誰も私が腰を下ろしたなど気づきもしない。よし、じゃあ改めて乾杯。乾杯と杯を交わす。ビールを飲みながら周囲に目をやると、太宰府政庁跡の敷地を囲うように植えられた桜の木々が、今や満開と美しい花を咲かせている。春の息吹に我先にと、様々な草花が花を咲かせる様子は、いかにも春らしくて心が和む。こうも美しい光景を魚に酒を飲むなど、なんて贅沢なのだろうか。しかし、こうして改めて見ると、花見客の半数は神々である。あの酔っ払って隣の宴会に飛び入り参加しているのも文鎮の神だし、子供たちに混じって芝生の上でサッカーボールを追いかけて派手に転倒しているのは蚕の神だ。いい世の中になりましたね。にっこりと微笑みながらそう漏らしたのは、かまど神社の御祭神である玉寄姫の御事様だ。ふんわりほわほわとした可愛らしい女性だ。恋愛成就の神として名高く、氏子も多い。まあいろいろと大変ではあるようですが。生きていくのは大変なことです。しかし子らが戦火に巻かれることなく、ああして無邪気に走り回る様子は見ていて涙が出るほど嬉しいのです。親が子を捨てずとも良いよ。これほど幸せなことはありません。クピクピと杯を傾けながら玉寄姫の御事様は微笑む。確かにおっしゃる通りですね。人が相争うのはもうこりごりです。皇后様もそう思いませんか。私？そうね、平和な世だと思うわよ。私みたいに身重で戦の先陣に立ってた身からすれば、平和ってだけで万々歳。推しのライブの翌日にこうして花見ができるってんだから言うことないわ。まあアイドルですね。私アイドルのコンサートというものが未経験でして、
一度年若く見目凛々しい男の子たちを間近で眺めてみたかったのです。そうそうと女神が若い男の子の素晴らしさを語り合い始めたので、私は早々に席を立ち、無言で周囲に自身の身の置き所を探したが、いかんせん誰も彼もすっかり盛り上がっていて、どうにも間に入りづらい。さらに言えば、コミュニケーション能力の高い神々が人間の宴会にも顔を出したり引っ張り込んだりしているので、もはやどこからどこまでが自分たちの集まりなのか判断がつかなくなってしまった。私はしばらくうろうろと所在なさげに歩き回っていたが、なんだかひどく虚しくなって近場の桜の下に腰を下ろした。爆酒を飲み、咲き誇る桜を眺めると、なんだかここでも別にいいような気がする。遠くで宗像三女神様が両手を振って呼んでいるような気もするが、気のせいということにしておこう。あの方たちの酒の飲み方は凄まじく、まさしく芸人とも言うべき飲みっぷりで、付き合わされる神は間違いなく今夜ここに屍を晒すことになるだろう。さて、生前から私はあまり人々の輪の中に入るのがそれほど得意な方ではなかった。そのため政務を覚えて地位が上がると、誰となく話しかけてくれるので大変ありがたかった。そうして太政大臣まで上り詰めたのだが、今度は厄介者扱いされて左遷、無念のうちに死を迎えた。ほどほどというのが難しいのだ。しかし死後にこうして神になってみれば、若輩も若輩である。私よりも後輩の神々といえば、コーヒー豆の神や電化製品の神など少しハイカラな神になる。そしてそうした若い神々はこういう集まりには来たがらない。何かとプライベートを優先して出雲にも顔を出さないのだ。まあ男女の縁を決める宴にやってきても彼らがすることは実際何もないのだが、しかし何か口寂しい。酒の魚が欲しいところだ。よろしければこれいかがですか。声をかけてきてくれたのはスーツ姿の青年で、コンビニ袋を持って木の根の上に腰を下ろしている。差し出してくれたのは焼き鳥だった。これはこれはいいんですか。ええ、どうぞ。ちょっと加減できてなくて一人でこんなに食べられないんです。焼き鳥をかじると温め直したばかりの豚バラがしょっぱくてビールに合う。その格好、もしかしてお仕事の途中ですか。はい、サボりです。たまたま立ち寄ったらすごく綺麗で、思わずコンビニでノンアルコールビールとつまみ買って、営業車そこに置いて桜眺めてました。あははと力なく笑う青年はひどく衰弱しているように見えた。頬はこけ、目の下にはひどいクマがある。これはもはや死相に近い。今のままの生活をしていればきっとそう長くはないだろう。お仕事大変そうですね。まあはい、きついですね。死にそうです。いや、笑い事ではない。このままでは本当に死んでしまう。実は小さな頃この辺りに住んでたんですよ。懐かしいな。太宰府天満宮にも小さな頃からよく遊びに行ってました。ほら、奥に小さな山があるじゃないですか。あそこが遊び場で、秘密基地作ったりして。懐かしいな。あの頃は本当に楽しかった。そういえば大きくなって人相が多少変わっているが、この顔には見覚えがある。お兄さん、ちょっと待っていてもらえませんか。え、焼き鳥のお礼がしたいんです。いや、お礼なんてそんな。
私は彼にそこから動かないで待っていてほしいと伝え、小走りで神々のもとへ急いだ。ウカの御霊の御子様はどちらにいらっしゃいますか？あちこちで声をかけると、東の方で美女二人をはべらせて天津甘栗を食べているというけしからん話を聞いた。慌ててそちらへかけていくと、あぐらをかいたいかつい顔の老人が眼光鋭く私を捉えた。左右にいらっしゃる美女は、ウカの御霊の御子様の紳士だ。菅原、挨拶回りに来るにはちと早いの。何をか。ウカの御霊の御子様におかれましては。前工場などいらん。芝生の上でひざまずくな。周りから何事か思われるわ。まったく面倒なやつだ。すいません、つい。して何用じゃ、息を切らしおって。実は会っていただきたい人がおります。誰じゃ？このわしを人間風情が呼びつけるとはけしからん。おそらく会っていただければお分かりになるかと。ぬと眉間に深いシワを寄せていたが、やがて億劫そうに立ち上がった。菅原、新種と式を持って早よ案内せよ。はい。しかし、早う案内せえと言った割には、ご高齢のためにウカの御霊の御子様の歩く速度は下流のように遅いので、途中から私が半ば無理やり背負っていくことになった。年寄り扱いするなと何度も後頭部を叩かれたが、あのままでは日が暮れてしまう。先ほどの場所に戻ると、律儀に彼は私のことを待っていてくれた。しかし、まさかいかつい顔の老人を背負って戻ってくるとは想像していなかったのだろう。マルチ商法に引っかかったような顔をしていた。なんじゃ、お主か。図体ばかり大きくなったの。僕のことをご存知なんですか？覚えておるわい。賽銭もくれたろう。まあお主がわしのことを覚えておらずとも無理はない。まだ小さかったからの。なんじゃ、わしの氏子ではないか。菅原、お主も早う言わんか。申し訳ありません。確証がなかったもので。ボケてて忘れているんじゃあるまいかと疑ったことは口が裂けても言えない。ウカの御霊の御子様は、我が太宰府天満宮の社領の一角にある、開闢稲荷社の御祭神にして、京都伏見稲荷の御分霊でもあらせられる。その神格は私などとは比べ物にならぬ。食物の神という極めて重要な役割を担っていらっしゃる。話がよく見えないんですけど。お主の小さい頃をよく知ったじいよ。なんじゃお主、思想が出ておるな。働きすぎじゃろ。へえ、まあ。よし、仕事を変えよ。わしが見繕ってやろう。え？今の会社は遅かれ早かれ潰れるわい。何も泥船に付き合う必要もあるまい。しかし、その、いきなり。そうさな。地場の食品メーカーがよかろう。なあ、菅原。最近景気がいいのはどこじゃ？奉納で散々見とるじゃろ。器のない男が仕切る会社はいかんぞ。小物はすぐ人を切るからな。そうですね。あそこはどうでしょうか。ほら、毎年うちとそちらと律儀に参りに来るでしょう。おう、あやつがおったわ。よし、電話を貸せ。手渡した携帯がキーも叩かずに通話につながる。おう、わしじゃ。息災であるか。そうか。よしよし。実はちとお主に頼み事があってな。わしの氏子を一人そちらで雇ってくれ。
心根はわしが保証しよう。二子と三子と何事かを話した後、電話を切る。縁は結んでやった。あとは己でつかみ取れ。見事な手腕、お見それいたしました。造作もないわ。ほれ、飲め。え、いや、僕、戸惑うのも無理はない。突然現れた老人が次の仕事先をわずか数分で見つけてしまったのだ。何が何やらわからないだろう。そしてかの神はそれを逐一説明するような方ではない。まぶたを開け。そちらではないぞ。他人に人生を預けてはならん。自らの足で立ち、歩むべき方へ進め。そう言うと、彼は抱えていたものが決壊したのか、ポロポロと泣き出してしまった。飲め、ほーら。酒器に注がれる酒は萌え色をしていて、うっすらと輝いている。これは飲ませたらまずいのではありませんか。やかましい、おとなしく座っておれ。わしが手づから菓子しておる。横から口を挟むでない。こうなるともはや何も言えない。神様の宴でしか飲むことを許されない。酒造の神が醸した特別な新酒を人に飲ませるのは禁止されているのだが、これ以上口を挟むと怒りを買ってしまう。私は神としての責務と、怒りを買ってから被るであろう実害を計りにかけ、沈黙を決めた。古い神には若い神は口答えできない。神ハラスメントである。ありがとうございます。いただきます。クイッと仰ぐように酒を傾ける。一口で夢見心地、全身の邪気は払われ、病魔は去り、活力が湧いてくる。もっと行け。二口飲めば前後の感覚もなくなり、浮世の憂いさえも消え果てる。それ以上は。お前は黙っておれ、わしの氏子ぞ。三口飲めば浮き足だった体が地面を離れる。私は慌てて彼の足にしがみつき、飛んで行こうとする彼を止めようと必死になった。すごい、お兄ちゃんが飛んでる。いつの間にかやってきたちびっ子たちがキャイキャイと楽しげに笑う姿を横目に、浮かの御霊の御子様は上機嫌に酒器に口をつけている。毎朝日が昇るたびに今生まれたのだと思って生きてみよう。眠る前に今日の自分は死んだのだと思え。無意に日々を浪費してはならん。わしの氏子は総じて幸せであらねばならぬ。もう青年は春の空に浮かぶ雲のようにぷかぷかと浮かんで桜の木に引っかかっていたが、とても幸せそうであった。私は手の中に残った片方の革靴を手に途方に暮れた。少し春空でも散歩してまいれ。来年は必ず天津やまぐりを持参せい。よいな。逆さまに浮かぶ彼は嬉しそうに何度もうなずいていた。小さな風が吹くと、青年は枝からふわりと離れ、糸の切れた風船のように春の空に舞い上がった。もはやこうなると手の出しようがない。他の花見中の神々も空を飛んでいく青年を眺め、見事見事と囃し立てるのだから始末に負えない。隣の老夫婦が空を眺めながら、ドローンじゃ、ドローン。と指さしていた。部長、一身上の理由で辞めさせていただきます。遥か空の彼方から声が響き渡り、やがて宝満山の向こうへと消えて見えなくなってしまった。
空を飛んでいくサラリーマンを子供たちが無邪気に最後まで手を振っていたのが、なんだか妙に印象的だった。数時間後、愛彦山を住処にする大天狗の武前坊が杉の木に引っかかって眠っていた彼を見つけ、愛車のランボルギーニで連れ帰ってきてくれた。春風に吹かれ、遠く筑豊まで飛んでいっていたとは驚きだ。当の昔に宇賀の御霊の御事様は帰宅してしまった。何でも整骨院の時間だとかなんとか。もっとも他の神々は深夜まで飲み続けるので、途中から再度合流するつもりなのかもしれないが。いやー、すいませんね菅原様。そう頭を下げたのは宇賀の御霊の御事様の紳士で、普段は駒狐をしている千子である。今は寒い姿にオレンジの髪というちぐはぐな姿をしているが、彼が言うにはこれがおしゃれなのだという。本当にどうなることかと思いましたよ。むちゃくちゃしますからね。まあでも悪いようにはなさいませんよ。少ない氏子ですからね。大切になさいます。確かに眠っている青年の顔は晴れやかで、思想もきれいになくなっている。この子は僕がきちんと介抱しますよ。地元もこちらですし、うまくいけば近くに越してきて、いつかは氏子総代になってくれるかもしれませんからね。なかなかの逸材ですよこの子。お手柔らかにお願いします。しかしこれだけ酔っていたら、今日のことなど何も覚えてやしないでしょうね。そうですね。でも縁は結ばれていますから、この子が前に進みさえすればきっといいようになるでしょう。そうでないと守護する僕たちも甲斐がないですから。優しく背負い上げると、彼はにっこりと微笑み、ドロンと煙とともに姿を消した。日が傾き、夕暮れの空に桜の花弁が舞い散る。提灯の明かりに火が灯る。神々がこちらへ手を振っている。こうして我らの花見は夜更けまで続く。平和なお題が続くことを祈って。過酷な日々を越えられるよう加護を与え、健やかであれとその背を見守り続ける。神々は人を愛しているのだ。